よいしょ、たまちゃん。はい、お待たせ。空気の入れ替えとかをするためにですね、一応途中まで開くようにして、この網のギリギリのところですね、止まるようにしてますので、ここからは絶対動かないです。前回このエビくんで遊ぶ前に出てっちゃったんで、早速遊ばせてます。年のお祝いですぞって言ったのか。あら、中に持ってった。おばちゃん、お外で遊んでいいとよ。
どうした金太郎。うん